中に大勢いる、こういう時にはもう議会政治は崩壊している。安倍総理が何を聞かれてもバカの一つ覚え、説明を拒否しています。国会の中を議会政治が崩壊した今、外側で私たちが民主主義を守るしかありません。そしてこのように犠牲者、政府与党が苛立って無理に無理を重ねるようになったのはなぜかといえば、やはり私たち市民の力で追い込んだからです。これから3ヶ月まだ戦いは続きます。私たちは本当に安倍が自由を滅ぼすか、我々が安倍を倒すかという戦いをしなければなりません。今国会の中は確かに数において劣勢です。しかし多数を握っている彼らは論理なし、心なし、言葉なし、ただ頭数がいるだけです。歴史を振り返れば、劣勢な側が人々を説得し、価値観を示し、そして多数になって新しい風土を作ったという事例がたくさんあります。私たちには言葉があります。そして人間の生命と人間の尊厳を大事にしようという心があります。あんな頭空っぽの政治家なんかに負けるはずはありません。いやだから本当になんか嫌ですし、普通にで友達の自衛隊もいるしってか普通に嫌だし、でやっぱり僕らの世代も嫌だし次の世代にも嫌だっていうか、まあ、そういう思いでやってますね。本当に自衛隊の友達とかって、はい、今回こういう感じで進んでってなんかこう話してますか？だから普通に嫌ですよね。今までなんかこうやってなんか普通になんか国民守るためにやったのが、なんか物資としてこうやって送っていくってことは、他国からしたら本当に戦争に加担していくことに見られるだし、実際狙われますし、そういう感じで言えばもう嫌ですもんね、普通に。で僕だって嫌ですし、そんな同じ国民とか狙われるのは。そう、自衛隊多分かなりやめると思いますよ、こんな法案取ったら。本当にみんな多分リストカットとかするだろうし、絶対に。そう、アメリカのイラクの時もあったし、実際それが多分起こるし、それが日本でも絶対に。でそうなるとやっぱり自衛隊の人数減ってきて駆り出されるのはもう本当に僕たち直前にもなりかねない。だからこれは本当に止めた方がいいと思います、マジで。はい、現在国会前から坂道を下の方に下ってってるんですけど、人の数が本当に多いんです。まあ、平和な時でさえもここまで国家権力を暴走させてしまっているような人たちが、戦争の時に一体国民の安全を守るなんてことを言って通るわけがないということなわけですね。憲法というものを守れない人たちが国民の安全を守ることができるわけがない。彼らの関心は国家権力を強めることであって、国家権力の意向を輝かせるということを考えているだけであって、国民の安全なんてことは考えていないということだと思います。憲法を守って初めて国民の安全が守れるということは間違いがないことだと思うので、これからもまだ長丁場の戦いになりますが、我々は負けません。安倍政権は今そのまあ戦争法を進めてしますけど、これについてどう思いますか？いや非常に危険な動きだと思ってます。危険な動き、はい。特に今のこう政権のトップに立っているような世代というのが、戦後生まれですよね。もう戦争を知らないと、戦争を知らない世代なわけなので、はい、そこで本当にある種のこう戦争についてこう幻想というか、ちょっとこうさっきの対戦についてもこう美化している点があると、今の指導者は。そういう人たちがだから今回のようにその時の政権の恣意で恣意的に憲法自体を歪めてまでこういったような法案を通すということには非常に危機感を覚えております。今安倍政権なんかが想定しているような事態、去年から出してますけど、尖閣諸島であったり北朝鮮のミサイルの迎撃の問題だったりということ自体はほとんど個別的自衛権で対応可能な問題だと思いますので、しっかり集団的自衛権を持ち出す必要は全くないというふうに考えています。実際自分の
上げなきゃいけない状況なのかな。だからもう自分たちのせいだと思ってます、うん、せいだっていうのはちゃんとその辺を、ま、このままだとやいけないなと。自分たちの親が戦争行った世代なので、親からその辺の大変さを教えてもらっていたのに、次の子たちにパスできないっていうのはやっぱり自分たちの世代がちゃんとしないからかなと思いました。この政権をやめさせてやりましょう。やめさせなければなりません。